おはようございます。あなたを輝かせる心の目覚まし、天使のモーニングコール講座です。今日は皆様に大川隆法総裁の作詞作曲である存在の愛という CD をご紹介したいと思います。存在の愛というのは大川総裁の思想の、愛の部分の核になるところでもあるわけです。それは愛の発展段階説という、ことを私たちに示してくださっています。その愛にも発展段階があるんだということですね。その発展段階とは一体何かというと、愛する愛、生かす愛、許す愛、そして存在の愛という、愛ですね。この中の4番目に出てくる愛がこの存在の愛と言われているものです。そしてこの存在の愛とは私たち人間が行使できる最大の愛というふうにも言われているものでもあるわけなんですね。ではこの存在の愛とは一体何か、それを楽曲の中で詩編で示していただいております。これは青春詩集愛の後先の中の詩をメロディーにしていただくものでもあります。ではまず皆様にその曲の一部をお聴きいただこうと思います。この存在の愛、作詞作曲は大川隆法総裁、そして歌を歌うのは幸太さんです。ではお聴きください。愛となれ、愛となれ、存在の愛となれ。愛そのものが存在し、存在そのものが愛で、あなたへと天かけてゆけ。今お聞きいただいています存在の愛ですが、こういう詩になっています。愛となれ、愛となれ、存在の愛となれ。愛そのものが存在し、存在そのものが愛であるかのような、限りなく素晴らしいあなたへと天かけてゆけと、こういう言葉があります。もう本当に存在そのものが愛であるということですね。この存在の愛というのは幸福の科学のさまざまな次元構造でいうところの8次元如来界の愛というふうに言われています。もう人間の中でも最高度の愛でもあるわけですね。この存在の愛というのはまさに時代精神を作り出すような存在、まさに偉人の愛でもあります。つまりそのあなたが存在することによって一つの時代を作り出す、そういう愛でもあるんだということなんですね。それから何百年とか、あるいは千年2000年、一つの大きな時代というものを作り出すような愛、これを存在の愛というふうに呼んでおります。ですので正直、多くの方々がこの存在の愛を体現しているかというと、そういうものではないんだということでもあるわけですね。じゃあ私にはそれは関係ないのかというと、そういうわけでもないのがこの詩編にあたるわけなんですね。さあ、そういうふうにどういうふうにこの後書いてあるかというと、愛そのものがあなたの生きていく糧であるように、あなたそのものが存在の愛となって人々の日々の糧となれ、日々の太陽となれと、こういうふうに書かれております。愛そのものがあなたの生きていく糧であるようにというふうにあるように、私たち人間一人一人は実は愛によって生かされているんだということをこの詩の中で学ぶことができると思います。私たちは愛によって生かされています。愛というエネルギーをいただくことによって生きることができるんだということなんですね。私たちは食べ物によって、あるいは飲み物によって
生きているだけではありません。私たちには目に見えない愛というエネルギーをちゃんと吸収することによって本当に人間として生きていくことができるんだということなんですね。これを私たちは知る必要があると思います。そして単にそれをその愛をもらう、愛としてのエネルギーを吸収するだけではなくて、あなたそのものが存在の愛となって人々の日々の糧となれということですね。あなたは愛をもらうだけではなくて、今度はその愛を他の人に与えられるだけの愛を自分の中でたくさんたくさん作っていきなさいということが言われているわけなんですね。これが存在の愛となる一つの理由でもあるんです。ですので本来のこの八次元如来界の存在の愛というのは、この愛がもう溢れんばかりのエネルギーとなって世界の人々にその愛を与えられるような人のことを指します。ただそれは世界に届かなくとしても、あなたの身近な人たちにその愛を与えることはできるのではないですかということですね。あなたが自身が存在の愛となることもできる。それは家庭の中においてあなたが存在の愛、あなたが存在することによって家族が幸福になれる、あるいはその愛を吸収することができる。それによってみんなが幸福に生きることができる、そういうあなたになれるんではないですか。あるいは会社の中においてあなたという存在がいることによってその会社が明るく活性化できるような、そういう存在にはなれるんじゃないですか。そういうあなたになれるようにまず目指しましょうと。だから小さな意味での存在の愛にはみんながなれるんですよということを大川隆法総裁は示していただいているんですね。そして人々の太陽となる、あなた自身が存在することがまさに太陽が輝いているような、そういう存在になれるんですよと。その家庭の太陽になりましょう、その会社の太陽になりましょう、そういうことを目指していきたいものだというふうに思うんですね。小さな存在の愛というのはまさにそういう意味でもあるわけなんですね。そしてくまなく世の光として地上を照らしてゆけというふうに書かれております。ぜひですね、その光を世の中の隅々にまで自分の光を伝えていこうという気持ちを持っていただきたいというふうに思います。その光を少しずつでもいいので広げていきたい、広げていきたい。それが結局は世界に届けることができるようになる、そういう日々を繰り返し、あるいはそういうことを天正輪廻の中で何天正も何天正も意識しながら生きていくことによって、いずれ如来といわれる存在へと高めていくことができるのではないかというふうに思います。その如来といわれる存在、八次元存在になるのはそう簡単なことではないのも事実です。でもまずはその一歩を始めるところからスタートするのは全ての人に共通するものでもあります。まずは身近な人への愛を与えましょう、存在の愛となりましょう。あなた自身が太陽の光となりましょうというふうに思って生きていただければなというふうに思います。その心を毎日毎日続けていけば素晴らしい社会がやってくるし、その心がきで生きていたあなた自身が間違いなく幸福というものを体現できるような存在になっていくというふうに確信することができます。そういう人たちが世の中にたくさんたくさん生まれることができますよう、主エルカンターレに記念申し上げたいと思います。ありがとうございました。